はい、こんにちは。今回、キャンプ動画になります。はい、これから今向かうところなんですけれども、今回のキャンプはソロキャンになります。いいですよね。今回ソロキャン、車で行く第2弾になりますけれど、そうですね、グダグダキャンプとしては今回5番目になるんですけどね、今回向かうキャンプ場なんですけれど、今回の向かうところは八街キャンプ場になります。ここのキャンプ場はなんと無料。そうですね。で、スポーツ施設の中に受付があるので、そちらの方で、受付して、今晩キャンプをするということです。はい、じゃあまだあと時間かかりそうなんですけれども、じゃあ行ってみましょうか。それじゃあ手前のやつがなんか怪しそうだね。スポーツクラス、ここかな。な感じですね。閉門9時。ここはどんな感じなのかな。テニス、そうだね。無料キャンプ場があると書いてあったんだな。スポーツクラブ、よくわからないけど、多分どっかに入り口がある。とりあえず受付をしましょう。プラザの受付でキャンプの使用許可をしました。プラザから5分のところにキャンプ場がありました。細い道を入っていきます。ここから入っていくと、車入れるようになってるからね、大丈夫だと思うんですけどね。とりあえずゆっくり行くか。なるべくなんかすれ違いができなさそうなところっぽい。というのはこういうことなんだ。傷つかないようにいかないとね。結構中行くのかな。
着だ。こんな感じだ。八街市営キャンプ場に到着しました。今日のキャンプは私一人です。貸し切りです。早速、テントを設置しましょう。炊事場の近くが便利ですよね。このテントは長年使用しているダンロップテントです。さすがに手慣れているので設置が早い。冬キャンだから風の来ない場所がいいですね。オプションのサイドフライを設置して完成です。焚き火をしましょう。こんな感じ。
シシャモを焼きましょう。